本日の映画お願いします。オールド、はい、ナイトシャマナン、はい、監督で、はい、横顔見てる時も面白そうだなって。まあ、もともとね、シャマラン監督の映画って結構、まあ好きでね。はい。シックスセンスとかね。はい。まあ、独特って言えばでしょ？独特でしょ？はい。なんか、スリラーなの、なんかなのって感じでね。面白いよね、すごくね。はい。シャマランさんっていうのはあれだよね。まあ、インド系だと思うんだけどね。はい。なかなか、アメリカ映画の中で面白いなと思って、そう思って見てたんですね。はい。このオールドっていうのもね、まあ、予告編に出てる中で言えばネタバレにならないんだろうけど、はい、まあ、ある夫婦がどっかにバカンスに行った時に、はいはい、プライベートビーチを紹介される、はいはい、でそこに他の人も 何人か招待ってか行って、はいはい、でそこはなんと、1時間で2年ぐらいなのかな、うん、年取っちゃうっていうね、はい、そういうところでね、はい、でそこに閉じ込められちゃうっていうか、そこからなかなか抜け出せないで、どんどん年取っちゃって、はい、その中でいろんな人間模様があったり、はい、という映画ですよね、はいはい。その設定が面白いよね。うん、そこの、なんかあるビーチの一角だけが、年取っちゃって。はい、確か1時間で2年ぐらいって感じですね。そうですね。だから、子供で言ったのがすぐ大人になっちゃったとかね、そういうのがありましたね。はい、すごくそういうの面白い映画だなと思って見てて。はい、はい、はい。面白かった。面白いんじゃないのあれ。そうですね。ただね、まあ、スリラーだから、はい、前半に話が全部最後回収されるんだよね。はい、はい。だから全部よーく見てると、うん、大体ストーリーがわかるんだけど、うん、まあ、はっきり言って回収はみんなしてるよねとか、はいはい、どんな些細なことも後で、はい、ああ、ここの伏線かってそういうふうに思うよね、はいはい。そうですね。思うよねって思うんだけど、ね、一言ちょっと言うとね、はい、シャマラン監督にしてはね、はい、最後のオチがね、ちょっと、あれから俗っぽいかなって正直言って、まあ、言わないけどね、たまにだとね、はいはい。ちょっと正直言うとそういう思いがありましたね。ちょっと残念なオチです。これ、うん、これのオチになっちゃうと、ちょっとシャマランさんの芸風とちょっと違うのかなと、いう気がしたけどね。うん、まあでもそこはまあ見ていただいてね、判断していただいてよろしいんじゃないですかね。はいはい、ある程度途中から予想できました、オチは。予想できるよ。あ、できました。できるよ。うん。でもそうなっちゃえ、そうなると、ちょっと面白くないかなと思いつつ思ってたけどね。そうなんです、ね。うん。だってあれほら、なんか、秘書地かね、どっかのね、はいはい、リゾートに行った時の、はい、時の、部屋の中の解説の時に、はいはい、それとおぼしき話出てくるから、そうですね、と思うじゃない。あ、そうです、ね。うん。だああいう形になると、正直、なんていうかな、関係はするなと思ったんだけど、うん、ちょっと意外なっていうかね、俗っぽいオチだなと思ったけどね。ちなみに、シックスセンスの時のオチって途中で分かりました？わかんなかったよ。ああ、そうですか。うんうん、あれ結構、わーってなりましたよね。そうそうそう。だから、ああいうのを期待してたんだよ。そうですよ。うん